どうも、マホラです。ジグソーパズル結構作るんですけど、作った後の保管がどうしようかちょっと悩んでたんで、まあ大抵はフレームに入れてるんですけど、フレーム代もバカにならないんで、なんかいい方法ないかなと思って調べたら、裏打ちっていう補強をすると、まあ丈夫になってそのまま飾ってもいいし、保管するのも楽みたいなことあったんで、それをちょっとやってみたいと思います。実際はのり付けしてるんで別にばらけることはないんですけど、まあ、ただこれだけだとちょっとまあ心配なんで補強していきたいと思います。裏側にして、パズルの裏側にシートを合わせて、これで上からアイロンかけると熱で糊がひっついていくみたいです。一応シートはこのパズルよりも若干内に入るように、 1,2 ミリ内側に入るように寸法を取ってるといいみたいです。でやっていきたいと思います。まあ結構丁寧に念入りにやりましたんで、これでほぼ大丈夫かな。実際裏打ちしたやつはもうかなり丈夫になってますんで、本当にこんなしたところで特に、まあのり付けもしてますからね、さらに補強したっていう感じですね。本当にちょっとしたベニヤ板みたいな感じでかなり丈夫になってます。まあこれで心置きなくいっぱい作っていきますね。収納するときは大きめの、まあ、透明のゴミ袋みたいなのがあるんで、これに入れて収納していっていいかなと思いますね。こういう感じで袋の中に入れとけばホコリとかもつかないし、まああと出来上がったやつ、この作品の間にまあ紙でも何でもいいんで引いて、その上に板積みできますからね。まあこれで今までの収納スペースの、そうね、まあ半分以下にはなりそうです。で一応参考にした動画があるんで、まあその裏打ち用のアイロンシートもそこのお店で購入したんで、概要欄の方にリンク貼っておきますんで、興味ある方はまあそちらの方も見てください。実際そのやり方とかもそっちの方で詳しく書いてありますんで。